杉武之さん、ナウロージン、こんばんは。タンモドキさん、こんかにゃー。昭和る人形さん、やー、乱世、森ちゃんさん、こんかにゃー。あすなの赤月さん、こんばんかにゃー。はい、どうも、こんばんは。どうも、クリコと申します。今日は、追いかけのカニを、古いロゴが残っちゃってる。好きですよ、これ。おいよ。はい、どうも皆様こんばんは。どうも、クリコと申します。今日はね、追いかけ配信をしていこうと思います。今日はね、リクエストいただいて、その上で技をね、書こうと思ってます。ような配信です。神仙さん、よいよ。こんにちは。とりあえず今日は、そんな配信でございます。どうぞよろしくお願いします。よいしょ、エッチじゃないよ。ということで、ご挨拶の方さぞ。カニセンさん、赤月さん、もいちゃんさん、神仙さん、こんか昭和にゃー。の人形さん、くもどきさん、シーナさん、こんばんはおちょぎさん、えいこちゃん、もいちゃんさん、しんなさん、こんばんは、こんばんは、こんばんは。はい。ということでね、書いてみましょうか。よいしょ、ちょっと待って、これ巻き戻しオンにしたというか、ちょっとあれかな。まあ、いっか。いいよ。宇津木武之さん、めっちゃ手元でとあるカードゲームやりながら見てるわ。ダブル反応すごく遅いと思うけど許してね。遊戯王かなわかんないけど。シーナさん、お絵かき配信と聞いて、音先初花さん、ちょこんかにちょいゃー。久々のお絵かき配信。木下奈々さん、あとさっこんきさかにゃー。木下奈々さん、こんかにゃ、こんかにゃ、こんかにゃ。はい、ということでね、宇津木武之さん、ゼノンザード。わら。なんか、全然表示されないんだけど。またカニコの配信 YouTube に表示されてないんですけど。みんなよろしければカニコのツイートをリツイートしていただければと思います。棒読みちゃんとは珍しい。今日、カニコ棒読みちゃん入れた。はい。ということでね、今日はね、もしよろしければ、リクエストいただければ、そのリクエストの絵を描こうと思いますが、特別ない場合は、カニコの思うままのね、方を描こうと思います。こんかにゃー。しあいさこがにゃいつしてきた。アスナの赤月さん、伊藤ライフありがとうございます。ねるこチャンネルさん、腰痛で早く治ってほしい。伊藤ライフ先生それはまずいんじゃないの？はい、消されない？大丈夫？いつやったよね。野良キャットさんとか。あ、なるほど、なるほど。野良キャットさんちょっと書かせていただきましょうか。正直よく知らないんだよね。検索します。おいしょ。あ、これひらがななんだ。のーか、しゃ。おいしゃ。一人目はね、ノア・キャットさんを描かせていただきましょうか。木下奈々さん、よければまた私を書いて。欲望。
欲望に守れてね、みんな。まあ、カニも気まぐれだからね。鳥かぶとホタルさん、コンカニャです。ホタルンコかにゃ。ハローハロー。でもさ、カニもこの方書いたことないからさ、難しいんじゃないの？アスナの暁さん、欲望にまみれた欲張りす。欲張りですわ。カニ。おいよ。これ、どれなの？本体ってどれだ？ちょっと検索しよう。おいだ。固定ツイン打点がない場合って結構ちょっと難しい。ノアキャットさんはマイクロビキニでも大丈夫。そうなの？いや、そもそもさ、普通の体を描いたことないんだよね。これだ。ノアキャットさん。父でかいね。父がでかい。頭のこれなんだろう？芋なんかな？ちょっと待って、マジわかんない。宇津木武之さん、センシティブ。そう、センシティブでいいから。もういいかな。なんとか何尻尾違う。はにゃうにこ尻尾じゃないなんだっけ？違う。マイクロフィギュアだ。そうだ。どれ？なんかよくわかんない。耳がなんか。鳥かぶとホタルさん、リクエストまだ大丈夫ならゆうそらゆうひちゃんをお願いしたいです。今ちょっとね、待って。わかんなすぎてちょっと、滞ってます。これで。これちゃんとカニコさん、いいポジションに映ってるかな？映ってないや。ちょっと待って。発信。お絵かきが、これだ。いいよ。もうちょっと全体映るよしよ。いいよ。こんな感じかな。お目目が難しそう。黒柳ですこさん、こんかにゃー。ディスコスこんかにゃ。こんばんは。こんかにゃ。そうだね。毛量もちっちゃい。なんかとても楽しそうな表情をしている方だ。難しそうだね。星ハムメロンさん、こんかにゃー。星浜メロンさん、こんかにゃ。今ね、そういうのラギアートさんっていう方を書いてます。難しくないこれ。カニゴにとっては相当難しいかもしれない。書いたことない人は大体難しい。わかる。なぜかというと表情のね、想像がつかないんですよ。その人をよく知らないと、カニゴは絵が描けない方で。いいよ。よいしょ。猫耳さんがないんですね。じゃあ、猫耳があるから普通のお耳がないんだ。なるほど。猫
いいね。よいしょ。よいしょ。神仙さん、真面目に書いている。なんて偉いんだ。でしょ。まあ、楽なんで書かないが、ちょっと上なんだけど。よいしょ。なんかさ、パーツが難しいよね。なんか、難しい。よいしょ。うわぁ。これ頭のさ、上のさ、黒いのこれ何なんだ？こんな感じなの。これ何？でも丸まっていいのかな？これクックみたいなのがついてるのかな？よいしょよ。難しいね。うん。どうしようこれよくわかんない。なんだこれどうやってんだ？これどっちも一緒でしょ。あ、違う。こうでこうだ。よいしょ。よいしょ。はい。ね、どうしよう。ここがちょっとね。黒柳ですこさん、なんか配線ついてるみたい。ショー、なんか、あ、ほんとだ、ついてる、配信ついてる。これなんだろう。わからん。もしかしたらバイブトラッカーとか、お手手に持つやつさかもしれない。さん、こんかにゃー。およ。あ、さゆりちゃん、こんかにゃ。えちえちえ、えちえ、ちえさん、こんかにゃー。ちいちゃん、はよ。神仙さん、大変だったら、別の人のお題にチェンジしても大丈夫ですよ。可愛い顔見れて嬉しい。よう。もう、とりあえずなんかなれば。よくわからない。難しいし。難しいか。ピーって感じ。神仙さん、かなりメカっぽいところがこだわられてるから難しいよね。そうなんだ。メイクとか変えたことないんだよね。やばいかもしれない。こうなってるし。よいしょ。はい。お絵かきさ、早い人ってすごいよね、ほんと。なんかカニコ全然うまく描けない。よいしょよ。土がでかいな。これ胸元どうなってんの？ちょっと真面目にちょっと今、書いてなくと。ちょっと遅くなるかもしれない。黒柳ですこさん、メカ難しいかけたらかっこいいのはわかってるけど難しい。わかる。わかる。難しい。でも書けたらかっこいい。でも難しい。
椎名さん、絵が描ける人はすべからくすごい。そんな感じなのかな。上線さん、鳩にかくる。なんか動かなくなったんだけど、助けられた。びっくりした。J さん、大きい胸は良いぞ。みんな胸ばっか。森ちゃんさん、おねがなんぼもちゃう。ゼットオルドリベアさん、こんかにゃ。上線さん、こんかにゃねー。胸は大きくいこう。胸は大きく。やばいと胸は大きくですか。はい。鳥かぶとホタルさん、大きいのも好きだけど、かみこちゃんくらいのサイズも好き？それはなんだろう。かおりさん、こんばんは。金香りだ。こんばんは。黒柳ですこさん、胸は大きさじゃない。形だ。影月そう派。ですよ。どうしよう、ラフを書かないか。どんどんついてくる。椎名さん、どんなお胸も好き？穏便派。木下奈々さん、侵入はステータスだ。希少価値だ。難しいですね、これね。ガンモドキさん、大きくても小さくても良いものだ。そうだよね、やっぱね。おいしょ。カニゴのサイズが一番いいんだ。ちょうどいいんだ。愛さん、絵を描いてる角度だとかみちゃんの胸が希少価値に見える。言うじゃん。まあいいや。いいよ。いいよ。いいよ。袖どうなってんの？袖がわからん。木下奈々さん、そんな技があるのか。鶴をしまった。ねえにゃん、ちゃんと歌っていいかな。難しい。わざと言うとかつるというか。上線さん、忘れろビームを放つ動作だ。そうなんだ。ゼットオルドリベアさん、ノラノラしてきた。ねえ、何してきた？ほよ。
こうかし。むしゃい。音先初花さん、ノラノラしてきた。よいしょ。よいしょ。神仙さん、ノラ。おやおや。おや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 。よやよやよや。ねるこチャンネルさん、かわいい。よやよやよや。よや。腰がゆっくりよ。これ、ちょっとこれどうなってんの？赤いのかいなのかさ。ぶら下がってんだよ。これなんだろう。わかんない。愛さん、ノラ牛。神仙さん、やっぱり神子ちゃんは絵がうまいな。そうだ。そりゃおいしょだ。さん、こんかなー、かわいい。こんかにゃ、ありがとうございます。ほら、おりちゃんさん。かぶとホタルさん、おりちゃん。おりちゃんさんってなんだ。よいしょ。ありがとう。手が流行ってうまくてすごい。星ハムメロンさん、ノラちゃん完成楽しみ。だもだ。カニか。まともに完成させないかもしれない。ガンモドキさん、かっぱいい。愛さん、神ちゃんは絵がうまいよ。はあ。私はとてもそうは思えないのですが。カニコはやはり自分に自信が持てない。すこさん、好きだよ。ありがとう。そういや。これどうなってんの？まず、ここになんか普通に紙をって感じ。ああ。よいしょ。父がやばい。J さん、早い、うまい、すごい。そうだ。やっぱうまいな、本当にうまいんだよ。カリコはちょっとダメだ。神仙さん、とにかく手が速くてスラスラかけるってすごい武器だよ。だって。なんかも確実に。さん、本人も格絵も可愛いから強い。あ、本人も可愛いな、でしょ。マジこれ何つって口にわかるパーツがわからん。まあ、とりあえずこれ髪の毛どうなってんのかしら。ツインテールってことだよね。シャーに上がついてるから。よいしょ。どんだけ長いの？結構長いね。よいしょ。よいしょ。こっちが描くの苦手なんだよね。よいしょ。わからん。どれぐらい長いの？これぐらいか。よいしょ。よいしょ。インクが嫌だ。ミスって。
水分に輪郭が丸くなっちゃった。まあいいや。わからんよ。杉竹ゆきさん、さすがは神ちゃんとしか言えん。わら。そんなんわからん。牛チャンネルさん、こんばんかにゃー。黒柳ですが、牛ちゃんさん自分だとうまいかどうかわかんないのわかる。うん、神子ちゃん上手だよ、かわいい。いや、難しすぎてよくわからない。むずい。よくわからん。ほんだだ。神先さん、とりあえず目はハイライトなしでぐるぐる入れとけば大丈夫。ぐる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 なの。木下奈々さん、神子ちゃんうまい、うますぎて馬になったわ。ぐるぐるなの。こういうことなの。違うわかんない。ぐるぐるって何？ぐよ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 ってどうや？ぐよぐよ。レッドオルドリベアさん、グルメ好き。あ、ほんとはぐよぐよ入ってる。ほんとにぐよぐよ入ってた。まあ、とりあえず適当にのっけちゃおうか。1枚目なんだよ。許してください。彼の1枚目って絶対なんか、うまく書けない。1枚とか関係なしにうまく書けない。これはちょっとむずい。よいしょ。神仙さん、好き。おいしょい。これ鼻息ついてるなと。よいしょ。むずい。濃い白って感じだね。よいしょ。よいしょ。ティーあとは。ダンモドキさん、実際ノラちゃんの衣装は複雑。超むずい。これはむずいよ。びっくりした。よくわかんない。難しすぎて。うえー、無理が指で頭くしゃう。むずい。ねえ。神仙さん、今も好きだけど初期のラちゃんも好こ。初期のラちゃんの顔だ。何のかバージョンアップしてるんだね。なるほど。よいしょ。神仙さん、神子ちゃんも好こ。そうだ。かりこちゃんはそこでいてもらわないと。よいしょ。よいしょ。衣装が薄い。ついついなんか書いてると溜まっちゃうよね。父がでかい。肩周りとかどうなんだろう。
これなんかさ、衣装の肩のとこになんかさ、ピッカピッカのなんかついてる。これなんじゃん。なんでかね。何こっちは。もうよい。ここどこだか。ああ、もう。こんなシーンならないよね。もうよいや。森ちゃんさん、むじゅむじゅ。もじゃもじゃ。もじゃもじゃしよ。いいよ。でかちだ。いいよ。いいよ。黙ってると超書きやすいんだけど。やっぱ、喋りながらってまずいよね。なんかさ、結構映画配信してる人さ、人によっては上手いとなんか、喋りながらでも、ポンポン書けるじゃない。海外喋ると書けないわ。ダメだわ。元も来ないけど。はいよ。で、これ以上ないのかなんかいろいろあるよね。で、トールドリベアさん、集中するとどうしてもね。やっぱダメだ。この投資の絵だとね、集中しなくちゃ書けない。いいよ。やっぱぶっちゃぶれぐらいがちょうどいいんじゃないか。はあ、そう思ってきた。これ髪の毛の色どうなってるのわかんない。いいよ。いいよ。いいよ。まあまあ、ちょっとね。もう寝れませんか？いいよ。まあちょっとバランスがめちゃくちゃになっちゃってるけど。いいよ。いいよ。いいよ。暁ゼロ人さん、こんかにゃー。いいよ。赤チョキス。ペトさん、こんばんは。今、お絵かきをしてるでございますが。何をこの方難しい。筆圧がちゃんと出ない。まあ、どうしようかな。よいしょ。わからん。うち。しばし許しても難しすぎる。むずい。適当に取り戻してごまかす。なんかお目目難しいね。
どちらかというとオレっちっぽい。宇津木武之さん、お目目ぐるぐるパニックモード。みんなぐるぐる。ぐるぐる。よっこいしょ。よいしょ。むずいし。はぁ。これいいよ。こんなもんでしょ。はい。すいません、とりあえずこれ許してください。むずかった。もうちょいでしょ。どうもすいません。これそれだもん。すいません、どうか早い。な。早くないよ。そんなことないんだ。ちょっとは。ありがとかわいいにゃん。うにゃん。にゃん。もうどこにいるのかな。わかんないよ。バルトメロウさん、こんかにゃ。バルトメロウさん、こんかにゃ。はよ。はよ。木下奈々さん、かわいい。むずいものが。30分経たずにこれってすごくない？いや、でも多分これに30分近くかかって1年でやばい。鳥かぶとホタルさん、やっぱりかみこちゃんすごい、かわいい。そりゃあ、そんなことないよ。でもありがとうございます。よいしょ。これありがとうさん、黒柳ですこさん、いや早いよ。うい。あとこのいい半熟みたいのを、ちょっと、突き出しとこう。よくわかんないけど。まあ。許してたもん。ねるこチャンネルさん、そんなことある？はい。はい。宇津木武之さん、早いと思うね一般より。わら。はあ、はい。とりあえず、こんな感じよ。とりあえず、一人目はこんな感じすいません。お願いします。むずい。今日の朝、2022秒3、兄ちゃん。木下奈々さん。季節のコーラさん、かにゃの予感。かにゃの予感。ちゃんと映ってるかな？映ってた。よかった。じゃあ、一人目とりあえずこんな感じお願いします。はい。どうや、キャット様をかけていただきました。どうもありがとうございました。わー。お次二人目。さサムメロンさん、そうですって感じの。そうです、そうです。季節のコーラさん、かにゃの予感、ルブ1。わかんない。わかんない。はい。次、誰だろう？誰をなんか誰かさ、タイムドキさん、言ってた。かわいいキャットだ。はい、ありがとうございます。さん、パチパチパチ。うわ。コンコクオユさん、カミコ茶の絵好き。ジェットオルドリベアさん、カワキャーっと。ありがとうございます。季節のコーラさん、募集していいなら、黒柳ですこさん、神仙さん、素晴らしい。ありがとうございます。募集していいならねるこチャンネルさん、かわいい。およちょっとどうしよう。誰かが言ったから。そう、シーラさんって確かに書いて黒柳ですこさん、かわいいねかわいいね。うわ、変なことおっしゃった。誰かのリクエストをいただければ、もし美味しかった。季節のコーラさん、やはりお胸様。じゃあすいません、よしはちょっとリクエストいただければと思います。
さっきちゃんと誰か言ってた気がするんだけど。季節のコーラさん、リクエストで鳥かぶとホタルさんで、神仙さん、かわいい。あ、待って、ホタル結構書いてからちょっと別の題か。シーナさん、わ、た、し。ちょくちょくないな。じゃあ、シニアさんを。いいよ。あんまり自炊はね、かりこかかんない方季なんですけど。節のコーラさん、なずえだー。いや、結構もう、回数的に結構書いてんだよね。なのにちょっとまた別の誰かよ。そう、書いたことないね、なんだろう。いろんな人を書いてね、いろんな人を知ってもらうみたいな、そういう要素もあるから。でも、シーナさん、あなた、あれ立ちどこ鳥かぶとホタルさん、私は前に書いていただいてますよ。まあ、ゆえにって感じ。シーナさん、かみこちゃんに送らなきゃ。わかんないや、これ。ちょっといいや。このサムネ下のやついいよ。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 シーナさん、いまいちよくわかんないから、本人を知らないから、思ってた書けないかもしれない。そこでちょっと許してください。いいや。でも、季節のコーラさん、さすが神子様お筆が早い。お筆が早い。知ってるのだ、なんか。まあ、書きやすいのか。わかんないけど。まあ、なんとかなってそう。なんか、シーナさんの髪を見てるとバナナ食べたから。バニャニャ。バナナッチ。パープリー、ミミさん、うおー、こんかなー。ミミちゃん。シーナさん、こんかにゃバナナかな。バニャニャ。デンスケさん、こんばんは。デンスケちゃん、こんばんは。人様を各配信をしてたよ。森ちゃんさん、バナナの7チはバナナナチ。それだ。バナナの7チよ、バナナ7チ。って思う人いるかもしれないけど。バナナの7チはバナナ7チなんですよ。最近ツイッターをにぎわしている。ワニの次ににぎわしたと言っても過言ではない。バナナのシーナさん、神子ちゃんに送る方法がなかった。おやおや。にゃや。これ頭どうなってんの？角か。なるほど、角か。なるほど。角子だった。季節のコーラさん、角って。いいよね。角っていいね。角か。神仙さん、神子ちゃんがディスコアドを解放すれば解決、暴挙。カニコディスコード一応あるけどさ。あんまりカニコ人のサーバーとか入ってもさ、ほとんどなんか、気づかないんだよね。なんか呼ばれたりしても。ディスコードなんか気づきづらくない？何だよ。
節のコーラさん、じゃあかみこちゃんのファンサーバー作ろう。椎名さん、かみこちゃんのツイッターに直接リプしました。後で消します。あ、はい、ありがとうございます。でも正直どうだろう。割と、なんとかなってはいる。これ髪の毛どうなってるの？ドリルプラスさ。ちょっとよっからタイプな。椎名さん、お胸はいくら持っても良いのよ。あ、ごめん、SD キャラだから。お胸長い。どっち見てない。あ、泣き袋が。お胸ないなった。海なんてつけてやるか、バカでが。カニが全部そぎ取ってやる。あった。牛チャンネルさん、お乳好き？ゆいちゃん。まあ。椎名さん、マジそんな。お胸の多いサキュバスなのに、上線さん、素度で漏れたらとても優秀。木下奈々さん、神子ちゃんに吸収されたか。カニが吸収しても、うんちと一緒に出ちゃうからダメだ。よいしょ。人の重荷を回収できないからだ。よいしょ。何この父許せないんだけど。オファックだ。この、シャネンバン、なんとか。宇津木武之さん、ムー。唐突な眠気。1時間ほど仮眠取るためお暇いたす。おやすみなさい。チャンネルさん、こんかにゃ。こんかにゃ。上線さん、でっかい。素晴らしい。でっかいよね。何これ何これって感じ。よいしょ。季節のコーラさん、説明不要。許さん。こんなん許すか？カニが許してたまるもんですか？椎名さん、やったー。口を。鳥かぶとホタルさん、大きい。頭がぐるぐる突きついた。ちょっと、お願いします。こんなついてなかった。ついてなんかドリルってさ、楽しくていっぱいつけちゃうんだ。椎名さん、電車の声が聞こえる。変車の声って何？わかんない。よいしょ。なかなかね、いいでしょ。名前で合致していたら裏につらみが遠さ。上線さん、上子ちゃんも大きくなればいいのよ。カニが大きくないやろ。まだ成長する余地はあるけど。いいよ。この化粧もでかすぎた。椎名さん、デカ父。デカ父だ、デカ父。踊れ。これ胸元相手に表示しようとするとバランス悪くなるから、ここまでいいや。よいしょ。これいいや。で、なんか、尻尾がなんか、チャケバチュだから。尻尾がね、なんて来てる。ほい。じゃあ、縫いましょう。よいしょ。ジェットオルドリベアさん、ジャキュバチかわいい。あ、ジェちゃん。ジャキュバチかわいいですか？ありがとう、くちゃまちょ。なんでどっからいいのかな。よいしょ。よいしょ。これでハードは。椎名さん、かわいいやったー。ほんと、よっしゃ。
うちゃん。あとは、そうだ、この人、カチョカチョだな。ちまた、やられたわ。カチョカ肌の人は、割とちょっと書くのがめんどくちゃ。なぜかと言うと、肌の塗りように、必ずベースを塗らなくちゃいけなくなるほど。おいよ。どこよ。これよ。尻がつき。よいしょ。で、ほっぺをと、何色にしようかな。これ、ちょっと赤めにだから。これぐらいの色いいでしょ。影も、こうやってつけて。もぐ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 、食べちゃった。食べちゃった、食べちゃった。まあいいや。これさ、ほっぺのやりもう影もつけなくていいかもしれない。最後は影かもしれない。ゼットオルドリベアさん、お歌かわいい助かる。お歌。お歌んと。うんち。そういえば、カリコの配信はさ、まだ一オーラさん、お歌、かわいい。回もバンされてない。うんちうんちって言わないでください。カリコの配信は、聖書の配信なんだ。見て。カリコ一度もうんちって言ったことないんだよ。うんち。星ハムメロンさん、清楚。聖書。ゼットオルドリベアさん、清書。ガンモドキさん、うんこ。森ちゃんさん、うんち。うんちって言わないでもいいな。うんこってうんこだ。サキュバスを書いている時点で清楚と言えないのでは。でもさ、書いてるだけでやん。聖書じゃない要素はこの方にはないですけど。とっても、パッと見カリコは聖書。聖書内容が書いてる。そういうことだよ。ちょっと難しい。神仙さん、その島パンで清楚は無理でしょう。島パンじゃないし。島パンじゃなくて、緑や。神子ちゃんが言うんはかわいい。これ水が上言いましょうか。ちょっと髪の色濃すぎちゃったけど。まあ許してください。彼もうんちはいいと思うんだけど、うんこはダメだと思う。どうなってんの？これメッシュ何影？どっちだ？メッシュが影言いようかわかんなくなっちゃった。シーナさん、メッシュ。メッシュ？シャレオツー。なんかみんなメッシュで言うよね。かよくメッシュで言おうかな。みんなカリコがメッシュ入れたらどう思う？ああ、自分でこれ逆だ。いや、逆でもないと。いいんじゃないのか。よいしょ、木下さん、見てみたい。見てみたい。救済をオルドリベアさん、おしゃれ。おしゃれだよね。いいよね。
でもメッシュって鍵色って感じだけどね。配置飯かな。で、あとつの、チュノ塗ります。チュノを塗るぜ。で、介護今日、クラブとかないの？ヤミコちゃんも一緒にメッシュに。ヤミコちゃんメッシュ入れてもいいの？いや、見ての通りの陰キャだから。メッシュとか入れたがないかもしれない。髪痛むから嫌だって言いそう。ってことは、今日やるツナピンクよ。ダメちゃう。神仙さん、部分破壊で角が良い素材になりそう。だよな、でも勝ち割っていい部分を剥いていきましょう。なんか、ぐるぐる回転しながらさ、飛ぶような。やめて V 破壊しないで。よいしょ。これなんだっけ？シーナさん、尻尾もちぎらないで。尻尾ちぎるようなことないじゃん。ほぼもう、なんか、チュロンって感じ。よくだって。森ちゃんさん、上質な黒マスカド。黒マチュカド。はい。オッケー。何したの？ 2020年13。23。よいしょ。オッケー。シナ。木下奈々さん。まあ、こんなとこかしら。ポチありがとうございます。シーナさん、やったー、ありがとうございます。チリスチアン、プフィステアさん、ヘイ、オー、ヨー、あれ、グレアット、アーティスト、イス、ソ、ベリー、ニセ、ゴーとかを。めちゃくちゃ。Hey, wow, you were great artist, so very nice, good. Thank you. まだこんなとこでいきます。東北お湯さん、パチパチパチ、かい。ありがとうございます。どうしようかな。セントウルドリベアさん、かわいい。ボタンが飛びそう。パンでさん、かわゆい。星ハムネロさん、褐色の肌が眩しい。ネルコチャンネルさん、神仙さん、パチパチパチ。パチチチチ。こいよ。はい、まあ、そんなとこでした。中継にどなたか。VTuber さん。誰か知ってる？木下奈々さん、よければ私、お願いします。介護奈々さん結構書いてるよ。介護奈々さん結構書いてる。ごめんね、別にうちと書いてます。ごめんね、だってちょっと何人も何人書いてた間が。木下奈々さん、残念、OK。どうしよう。どうしようかじゃあ。適当にちょっと。じゃあいいや。この方ちょっとこれ大丈夫かな？自己紹介のやつ。声入っちゃいそう。誰か、推しはいないのか？困ってるぞ。とりあえずコメント来るまでちょっとこの方書きます。ね、推しをね、書きたいよ。セットウルドリベアさん、知らなそうな子でもいいの？森ちゃんさん、かみこちゃん水死やで。
追試？カニコちゃん、カニコ追試なんですか？黒柳です子さん、八瀬鈴鹿さんは書いたことありますか？主女家さん？主女家さん？ちょ待って。八瀬主女家さん。ちょっと検索します。あにゃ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 かにゃにゃにゃかにゃか。ちと書いてる。また手が違う。また手が違う。白男のあの適当ゲームスさん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。もうこんぐらいがいいか。よいしょ。ちょっと名前変えなきゃ。お二人見てだけもうこれ3人目なんだよ。よいしょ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 。はい。よいしょ。黒柳です子さん、褐色で勝ち人妻アメリカ在住歌うまおみっこさん。なんかすっごいめちゃくちゃいろいろ入ってる。よいしょ。よいしょ。はい。しのチャンネルとどろきしのさん、こんかにゃー。しゅうちゃんこんばんや。ダメだ。ちっちゃく書こう。よいしょ。よいしょ。鳥かぶとホタルさん、よいキャチカゲさんという方はご存知でしょうか？知らない。有名な人ですらほとんど知らないからね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。9秒経つよ。動物の森みたいになっちゃった。もう、あにゃー。よいしょ。で、キューンってのがあって、下から普通に書いておこうか。みんなこれ入るんだよね。ねえ。よいしょ。よいしょ。木下奈々さん、ミッシェル、ロロ、コットンちゃん書いたことありますか？立花立花のすごいチャンネルさん、本物のお絵描き配信だ。本物の絵描き配信でないの？どういうこと？やり方は何を言ってよ。よいしょ。こいつをちょっと君描いた方が可愛くないでしょうね。よいしょ。デフォルメチックだ。ってことでリカちゃんある？よいしょ。クリア。これお面についてないのかな？髪型わかんない。森ちゃんさん、偽物が存在するのか？わかんない。もしかしたら存在するのかもしれない。よくわかんないね。よいしょ。カニゴには難しい話でした。ショートガードだ。髪留めがよくわかんない。すごいチャンネルさん、神子
ちゃん画面の右見たり目の前見たりしてることあるけどモニター2枚あるのかな。しょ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 。正面はすごいチャンネルさん、資料偽物あるかもしれないじゃん。あるのマジで。いや。ただそれ言ったら言ったでさ。言った人叩かれそう。いや。普通に鬼だね。鬼とかではない。いや。結構止まってた。ああ、なるほど。よいしょ。これ、ヘッドかなんかつけてんのこれ。右耳の方に。漢字が右耳の方が映ってないかちょっとよくわかんない。どうなんだろう。これなんか乗ってるかな。見てよ。元はね。いや、とりあえず普通に。これやったでしょ。黒柳ですこさん、マイク生えてるよね。椎名さん、この状態ですでに可愛いのすごい。本当はありがとう。よいしょ。黒柳ですこさん、なくてもいいと思う。なくてもいい。いや、どちらか早いぞ。よいしょ。しのチャンネルとどろきしのさん、しぶさすこ。ね。よいしょ。ちょっとなんだか表示されなくなっちゃったの。黒柳ですこさん、登場好き。なんか関係ない人が出てきた。ちょっと待って。ちょっと待って。これ、どうなって。あ、これだ。検索したのに文字、なんか、どっか行っちゃった。よいしょ。これいいのかないいよね。でか父はすよな。あれが、いけるって感じだね。でかち。まあ、しゅ。よいしょ。どうして難しくて。いや、こっち向きはなんか、適当に書こう。すっごい服してるよ。どんな位置の服してるの？布がクロスしてる。なんだこれは。出向。よいしょ。こんな感じかな。よいしょ。これいいや。ありがとう、ホタルさん、かわいい。ありがとうございます。
れでも飲んじゃおうか。まいや、お。死ねよ。これか。手信じと黒にして。立花立花のすごいチャンネルさん、間違いでなければめっちゃ露出が多い V の方かな。うん、ただも、面白いと。カニコの日じゃないぐらいに、露出が多い方だ。よいしょ。よいしょ。髪の色なんかさ、明るい、まあ明るいままさでいいのか。はいよ。クリア。クリアだとわかんない。違う。違う。ちょっと待って。ね。ちなのって。頭のよくわからない。ピンクかな。目が褐色っぽいんだろうね。で、こうして。これね、肌を、普段褐色。大丈夫かな、うまくいくかな。褐色肌の VTuber さんも結構いるな。あまり一回もしてる人でいないから。難しいし。よいしょ、クリア。立花立花のすごいチャンネルさん、褐色好き。褐色いいよね。仲いいち。黒柳です子さん、褐色はいいぞ。椎名さん、エッチ。ね。いいよね、褐色肌。眉毛描いてなーい。眉後で描く。こちらとは、水着。水着を脱ぎます。ゼットオルドリベアさん、おほー。おほー。よいしょ。これでいいか。ちょっとここだけ。こっちかな。こっちに置いて、で、眉を使え。眉描いてないよね。黒柳です子さん、かわいい。ありがとう。こんな感じです。こんな感じ。はい、ということで、はい。主力さんという方でした。よいしょ。ゼットオルドリベアさん、かわいい。おへそが良い。ありがとう。ね、おへそだしいよね。若い子出しますけどね。鳥かぶとホタルさん、とてもかわいい。ということで、介護をしてください。黒柳です子さん、ありがとうございます。とんでもないですな。ありがとうございます。リクエストのとも。りちゃんさん、かわいい。よいしょ。オッケー。次。星ハムメロンさん、かわいい。ありがとう、ありがとう。ありがとうございます。
どうしようかな。さっきなんか、黒柳です子さん、神子ちゃんをしてるさ。ありがとう、ありがとう。嬉しいで。嬉しいで。私は。いいよ。羽やちはぎさん。うん。かけます。いいよ。次のリクエストはね、これですね。羽やちゃん。ちょっと読めない。カニが難しい。よいしょ。これいいや。あれ、カニが4人目だっけ？これ何名だっけ？待って、ダメだ。性格わからないキャラだと、どういう風に書いたらいいかわからん。性格とかね、そういう人よくしてればね、表情とかポーズとかつけられるんだけど。いいよ。次に読みに回ってありがとう、ありがとう。いいよ。みんなどういう人なんだ？いいよ。いいよ。うん。うん。いいよ。いいよ。これいいのかな？多分原作とはちょっと離れてしまうかもしれないけど。いいよ。お耳が入ってる。カニもなんかみんなみたいにさ、可愛く描きたい。カニもの絵なんか、どうもうまくいいかな。ないわ、いいね。鳥かぶとホタルさん、ちーちゃんはペペつよつよだよ。優しい声ですっごく可愛いよ。そうなんだ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。みんなこれついてんだ。よいしょ。これいいよ。いいよ。よいしょ。よいしょ。これなかなか難しそうです。チータンアートです。リクエストありがとうございます。はい。レモンです。こんばんかみかみかみ。こんにゃむのため。こんかにのため。難しいよ。これ。いいよ。こんかにのため。普通に好きなんだよ。いいよ。いいよ。おいよ。
以上で。以上。あ。よいしょ。なんかみんな書くの難しい。初めての方って難しいですよね。よいしょ。よかった、この方はオムニショナイないね。立花立花のすごいチャンネルさん、仏部屋デザイン的に書くの難しそう。仏部屋仏部屋が今見た。VTuber デザイン的に書くのが、なるほどね。確かにみんななんか結構凝ってるもんね、デザインね。仏部屋って何のことかと思った。仏部屋。いいよ。なんか仏盛りとか、そういうあれだと思った。いいよ。いいよ。いや。なんか、これ、なんか、くよんくよんくよんってなってる。髪の毛がすごい、しょい、なんか、しょい。いいよ。あれ、思えばさ、桜大戦、新しいやつでも出たのかな。まあ多分出てもあれは実況でやっちゃまずそうだから、一つやらないんだけど。いいよ。最近やりたいね。やりたいよ、嘘だ。やりたくはなかった。ちょっと興味ある。ジェットオルドリベアさん、結構前に、桜の新作。もう出たんだ。とっくに出たんだ。全然知らなかった。いいよ。なんか曲聴いたら満足しちゃった。いいよ。いいよ。いいよ。鳥かぶとホタルさん、最後まで見てたいけど配信なので行きます。ごめんなさい。にゃーにーにゃーにゃー。ちょな。ジェットオルドリベアさん、12月だったね。あ、12月全然前だ。いいよ。いいや。これでいいよ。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 これ、あとは耳が見ついる。胸にとろ切るとあれかな。ここ切る逆だった。よいしょ。いいよ。
アボカドさん、私のファンアートも描いてほしいです。いいって。よいしょ。よいしょ。っていうのはわかんないけど。見てて。ジェットオルドリベアさん、かわいいぞ。よいしょ。ありがとうございます。よいしょ。リーチ。これどっかじゃ。漢字は難しい。鳥かぶとホタルさん、かわいい。うん。漢字は難しい。木下奈々さん、かわいい。あ。あ。あ。こんな感じ。シグニャムさん、かわいい。やむやむじゃん。森ちゃんさん、お耳良いね、かおわいい。兄ちゃんじゃん。ありがとうございます。よいしょ。漢字を読むな。ジェットオルドリベアさん、パチパチパチ。シグニャムさん、うますぎです。嘘だ。シグニャムさんには、とてもじゃないけど買わないませんわ。うん。よいしょ。ガンモドキさん、かわいい。ありがとうございます。はやで。それができて。シグニャムさん、上上してんのか。うわぁ、感じるわ。いやーでも本当に、ペタニャムさんとかの方がうまい。彼があんまうまくない。上手に書けない。これ大丈夫黒柳です子さん、儚げでかわいい。ね、なんか、病弱そう。よいしょ。はぁ、はいはい。モンケイユさん、こんばんは。あ、こんばんは。モンケイユさん、ファイト。モンキユーさん、ありがとうございます。うえ鳥かぶとホタルさん、とても上手で早いしすごいです。リクエストありがとうございます。そうです。ありがとうございました。どうしよう。いや。ダメだ、お腹空いちゃった。お腹空いちゃったから。ダメだ。お腹空いたので今日のおさらい。わたまよさん、こんかにゃー。わたまよさん、こんかにゃ、こんかにゃ、こんかにゃ。ジェットオルドリベアさん、カミカマ。何かアボ前はカドさん、私もリクエストしていいですか？ごめんなさい、お腹空いたので、もう、お腹空いちゃった。お腹空いシグニちゃった。ャムさん、みんなかわいい。お腹黒空いちゃっ柳です子さん、ご飯大事。た。お腹空いちゃった。ご飯食べたい。ご飯食べたい。よいしょ。よいしょ。ジェッ
トオルドリベアさん、満腹度が0に。シグニャムさん、ちゃんとご飯食べて。体力出てきちゃった。神子茶の絵式。黒柳ですこさん、可愛いがいっぱい。アボカドさん、スパチャするので書いてほしいです。立花立花のすごいチャンネルさん、若い子ちゃんがたくさんだ。自分でお腹すいたので、とりあえず今日はここまでで。もし絵の依頼があるんでしたら、一応、カニコの固定ツイートにございますので、そちらからできれば。ジェットオルドリベアさん、おつかなー。アボカドさん、ネルコチャンネルさん、ご飯食べてライス。いただきます。ご飯食べます。そこですいません。今日は、ネルコチャンネルさん、ここまででお疲れ様でした。神々。アボカドさん、1万1000ぐらいですかね。ケトさんと、黒柳ですこさん、おつかなー。つたかさんと、ジェットオルドリベアさん、可愛いがたくさん。感じよくな。森ちゃんさん、200円。ごあ、森ちゃんさん、すごいありがとう。ご飯。食べます。はい。みんなありがとうございました。ひかおりさん、おつかにゃん猫。おつかにゃんねさん、おつかなー。森ちゃんさん、おつかなー。お疲れ様でした。ごめんね。シグナムさん、おつかなー。空腹には勝てない。花さん、おつかなー。寸前までエイピックスやってる場合じゃなかった。すいまさん、おつかなー。せん、お疲れ様でした。みんなありがとうってくださって。アボカドさん、神子ちゃんは何を食べるんですか？カニ。立花立花のすごいチャンネルさん。嘘、カニはダメなんです。ジェットオルドリベアさん、おつかなー。お疲れ様でした。おつかなー。最優秀者、ジェイトさん、ミカちゃん、ハモコトさん、コチハムメオさん、岸田長さん、シグニハマさん、モイちゃんさん、カムネキさん、ジェンカウイさん、ティスコさん、ネルコちゃん、さん、コンビニの弁当食べそう。トモエさん、シグニャムさん、お疲れ様でした。バイバーイ。お腹すいた。はい、ということで今日の配信はここまでになります。今日も皆様ありがとうございました。お疲れ様でした。トットさん、おつかなー。トトさんのもともありがとうございます。お疲れ様でした。ありがとうございます。文字よければ、若い子のチャンネル登録をよろしくお願いします。アボカドさん、またね。ラーメンのマシンかな。バイバイ。